はい、皆さんこんにちは。第2回俺的シリーズ、今回はですね、後悔しないための、ゲーミング PC に向いた、おすすめの CPU を紹介していきたいと思います。あくまでこれは僕の主観なんですけど、他のこう YouTube とかでおすすめ PC とか CPU とかをやっている方たちで、なんかこうもう少し大事な部分を言ってないというか、まあ僕的主観で僕が気づいたことっていうのもあるんで、まあちょっとこれはゲーミング PC とかをこれから買う方たちのために後悔しないため、まあ僕はどっちかっていうと自作 PC の方向けの CPU の選び方なんですけど、一応ランキング形式で1位から3位までなんでそれを選ぶのかっていうちょっと説明をつけて進めていきたいと思います。では早速ですが、俺的な、ゲーミング PC 向きの第1位はもうダントツでこれ1本しかありません。 i5 の 1600K って今回のその第10世代のこれが本命なんじゃないのって僕は思ってるんですよ。だけどなんかその他の方だと、まあ、1400を一番におすすめしてたりとか、正直ゲーミング PC ってクロック周波数が高い方が有利なんですよね。瞬間的な処理能力、演算の能力っていうのが大事で、これを選んだ理由っていうのは、これ今値段が35,000円前後なんですね。でこれって i5 の 9600K の後継に数字だけ見ると思えるんですけども、実は違くて、僕の見解としてはこれは 1600K っていうのは i7 の 8700K の、まあ、後継ちょっと改良されて出てきた、ブーストの周波数がですね 0.1 高いんですよね。 4.8GHz なんですよ。でベンチとかのスコアもまあ若干上がっているという形で、定格が 4.1 なんですね。で 8700K っていうのは 3.7 から 4.7GHz だったんですね。だから常時定格でもクロック周波数が高い。今回第10世代のいいところっていうのは、ヒートスプレッダーが薄くなって改良されてより冷えるような形になったっていうことなんですよね。 i7 の 8700K って今でも意外と値段がするんですよ。見てもらうと分かると思うんですけど、中古でも33,000円、34,000円とかで、新品で買おうと思うと45,000円とか70,000円とかしちゃったりして、でそれが今なんと新品で35,000円で手に入るっていう、こんなに得なのないよねって。6コア12スレッド、 8700K も6コア12スレッド、これってこれ以上のものあるって僕は思えちゃうんですけど、正直これって第8世代の時の CPU の改良版なんですけど、第8世代の 8700K ってかなり進化した感じで出てきた CPU なんですよ。だから未だに全然使っている人もたくさんいるし、 8700K 持ってたらまあまあ買い替えないですよね、ほぼほぼの人が。8700K で、例えば当時だと 1080Ti が最高だったと思うんですけど、 1080Ti 入れて、まあボトルネックにならないですからね。まず僕はなんで CPU をまあまあいいものをおすすめするのかっていうと、これよくゲームをやってる方たちの話を聞くと、まあ、CPU とか他のね補給類とかケチってもグラボいいの入れろってよく言いますよね。だけど実はそれは大きな間違いで、 CPU っていうのはボトルネックになっちゃった場合っていうのは、例えばですよ、1660のスーパーだろうが RTX の2070のスーパーだろうが入れた場合、 CPU がクソだとグラボって性能発揮できないんですよ。だけど CPU がボトルネックにならない場合っていうのは、両方最高のパフォーマンスをグラボが出してくれるんですよね。だから実は僕は逆だと思って、組んで思ったんですよね。 CPU がしょぼいとグラボが本来の性能を発揮できないんで、違うんじゃないの、最初に僕 CPU が性能悪かったんですよ。でグラボの方が性能高かったんですね。でグラボの方が性能を、まあ、100% とは言わないですけど発揮できなかったんですよね。 9900K を今回買う機会があったんで買った時に、もう FPS で言ったら 20-30fps 上がっちゃうんですね。グラボの性能がフルに発揮できたと。
皆さんも僕のおすすめ的には CPU をいいのを入れといてグラボを後で買い替えてもいいよね。グラボって例えば、これから秋に3000番台が出るっていう話もあるじゃないですか。だから例えば今は、まあ、1660スーパーとか RTX の2060スーパーとかで我慢しといて3000番台が出て 1.4 倍性能が良くなるって言われてますからね。の時に同じ値段で例えば2060スーパーで3060スーパーっていう形で出た時に同じような値段で買えるっていう時に 1.4 倍性能がいいんならあと半年も待たないんであればグラボケチった方がいいですよね。で値段が落ち着いてきた時に買って、まあ、240Hz のモニターなんかと一緒に頑張って買っちゃえば全然不満はないというか、でそういう風に買い替えとかを考えた時に、まあ、スペックアップをですね考えた時に CPU がもしですよしょぼい CPU 入れてたら3000番台のグラボの性能をフルに発揮できないっていうことに陥ってまた CPU も買い替えなきゃいけない、出したらマザーボードも買い替えなきゃいけないっていうとんでもなく無駄な金を使うことになるんですね。僕は CPU を最初からケチるなと。で第10世代にこんなにいい CPU が出たと、しかも3万5000円っていう価格で、これは正直、まあ、インテルが、まあ、14ナノメーターっていうプロセスルールで作ったがゆえに、まあ、欺瞞というかそういうところお客さんを逃したくないとかそういう考えが多分あるんだと思うんですよね。で多分価格の面で少しでも AMD に負けないためにもっていうことで戦略的に多分これは出されたものだと僕は思うんですよ。これ考えれば多分分かることでこんな得な CPU ないですよね。第8世代の時にまあトップですよね、ほぼ i7 の 8700K だったんで一番上のものが今買えるっていう、こうみんなちょっと勘違いしてるのが 1900K っていうのが出た時にあれって10コア20スレッドなんですよ。まあでも一応 i9 シリーズなんで i9 の 9900K が i9 の 9900K からの後継みたいに見えるじゃないですか。だけど実は違くて、まあまあちょっとこれは第2位に、来るお話なんでちょっと第2位いっちゃいますね。で第2位、これはお金がある人はこっち買いなよっていう意味なんですけど 1700K、 これがまためちゃくちゃ得で、これが価格で言うと4万8000円しないぐらいで今売られてるんですね。 i9 の 9900K って今でも5万3000円ぐらいするんですよ。まあ5000円高いですよね。だけど 1700K の方が若干性能は良くてヒートスプレッダーがやっぱこっちの方が改良されててより冷えるようになってる、ブーストクロックが 9900K よりも 0.1 上がった 5.1GHz っていうので動いてくれるんでよりゲーム向きで、8コア16セットで 9900K も8コア16セットなんですね。で性能は若干いいっていうのが5000円安く売られたわけですよ。ただ i7 っていうなぜか格下げされてるっていう、正直もうこの辺の CPU だともう買ったらもう何十年使えるのかなっていう話ですよね。なんでお金に余裕があるならば1位の 1600K よりも 1700K だけど、コスパ的に考えた時にもうこの 1600K っていうのはダントツにゲーム機、プレミアプロとかで編集される方も、まあ、1600K で不満はないだろうなって、まあ、当時これは最高のスペックだったわけで、この後の3位が重要なところで、3位はやっぱりコスパ重視なものを僕も選びたいなと思ってここに i5 の1400を持ってきました。1400っていうのは i7 の第8世代 i7-8700、 さっきの K じゃなく K なしですね、これ K なしの後継だと思うんですよ。でこれって6コア12スレッドで価格が23,000円で、 i7 の8700は価格は、当時3万7000円ぐらいしたと思うんですよ。でこれってなんでこんなに価格1万5000円ぐらい違うのって話じゃないですか。8700に比べるとちょっとクロック周波数が 0.3 ぐらい低いんですよ。でブーストかかった時 4.3GHz、 これってゲームをやる上でまあまあこのくらいあればって、だから本当にゲームだけ安くやりたいっていう人にはこの CPU がめちゃめちゃおすすめ。 i5 の1400、この性能がこの価格2万3000円、これはもうありえないですよね。
ただこれを選んだ場合っていうのはグラボがまあそこそこのしか付けられないと思うんですよ。まあ、多分 RTX これを選ぶ時点でそんなにグラボにもお金かけられないと思うんで、まあ選べたとしても RTX の2060スーパーぐらい前だと思うんですよね。2060スーパーでもやっぱ5万前後すると思うんで、5万近いですよね今だとね。2060スーパーを入れた時に、まあ、若干ちょっとボトルネックになってしまう可能性もあるんで、まあ、1660スーパーとかその辺の安いグラボとの組み合わせで、まあ、10万以内の PC を組みたいとかそういう方に向いてるのがこの3位の i5-1400 ですよね。これも別に悪いわけじゃないんですよね。普通に使う分には全然高性能であって、1位2位がもうちょっと求めすぎ行き過ぎてるっていう話もありますからね。正直ゲームだけやるのであれば3位の CPU に1660スーパーでも十分だと思います。例えば今が中高生でも社会人になった時、あと2年で社会人になった時にまたゼロからパソコンを買うとか PTO ショップで買うとか自分で自作するとかっていう時に、俺はそのパソコンもったいないよねって思っちゃうんですよね。まあ10万で作ったり買ったりして、まあ5年ぐらい遊べば元は取ったっていう考え方をするならいいんですけど、今の CPU って、まあ、とにかく性能がいいんで、正直10年以上今この1600K とか1700K 使ったら、これ10年以上使えるんじゃないのって、まあその時にはまたちょっとプロセスルールがもっと細かいのが出てきて、よりハイスペックな CPU っていうのが出てくると思うんですけど、もうでもそこまで必要なのかなって思うんですよ。 1700K 買っちゃったらもう10年はこれでいいでしょって、壊れない限り。こんな感じの CPU なんですよね。だから5年で23,000円、まあ割ったら4,500円ぐらいですよね。 1700K 48,000円、10年で割ったら4,800円、まあだから変わらないっちゃ変わらないけど、5年で新しいものを買い替えた場合っていうのはもっとだからコストがかかるっていう計算になっちゃうんで、やっぱより後悔しないためにはあらかじめいいものを入れとく。でその中でも一番いい、今僕が最適だな最高だなって思うのが1位の 1600K。 こんな最高の CPU ないよねって、これは本当に買った方がいい。まあ、とにかく今回は CPU のおすすめっていうことでこのランキングにさせていただきました。それでは皆様、中川会チャンネル、チャンネル登録よろしくね。こんなんでいいのかな。チャンネル登録お願いします。気づかなかったよこれ。おGAS UP! GAS UP!